お腹の上部や下腹部、浮き輪肉が気になる方は必見。腹筋の深層部を鍛えてお腹がスッキリする腹筋メニューやっていきましょう。しかも反り腰やビール腹、大脚の方にもぴったりです。スマホ見ながら一緒にやってみましょう。寝たら足を開きましょう。このまま腰を床につけるイメージで骨盤を起こしていきます。おへそを上向けるようなイメージで腰を床につけてください。あんまり肩にね、力がギューッと入んないように、ピタッと腰を床につけるイメージ。足が少しね、動くのはしょうがないのでいいです。息をしっかり吐きながらいきましょう。今度は足を両方内側に倒した状態で腰を床につけましょう。お尻を締めるようなイメージです。息を吐きながら床につけましょう。片足伸ばしたら片足曲げましょう。このまま体をキュッと起こしてください。腰をぐーっと丸める感じです。今の腰にかつけるようなイメージでお腹に力を入れると体が上がってきます。体が起きる範囲でいいですよ。このくらいでもいいですよ。首疲れる人は頭持って、行きましょう。起きたら戻ります。寝た時に腰があんまり隙間が空かないようにね、腰つけたままで起きるイメージです。腰に隙間が空かない状態、埋めた状態から上がるって感じです。足はパカッと開きましょう。このまま手を前に伸ばして、スマホを遠くに持っていくイメージ。これも寝た時に腰が開かないようにドローインした状態から手を遠くに伸ばす。それでは足を組みましょう。手でスネを持って置きましょう。手で引き寄せる感じです。スマホ置いてね、両手でやってもいいです。スマホこうやって見ながらね、両手でやっても OK。置いて難しい人はね、持ったままでいきましょうね。どっちでもいいです。息を1回ずつ吐いて、マイペースでいいよ。今度は膝を抱えたら
もらいましょう。できる人はね、スマホ持って膝を持ってみて、それ見ながらできるよ、こうやって。息吐いて、OK、 膝パカッと開いたままでスマホ見ながら足を動かしましょう。できれば腰をつけて、ね、交互に足を伸ばしましょう。膝を左右に倒しましょう。膝を伸ばしながら右に回しましょう。もう少しを、はい、反対。寝る前1回お腹周りすっきりするよ、やった人はコメントで教えて。もう1本ぐらい頑張れそうだよっていう人はおすすめの動画か関連の動画どっちか1本頑張ってみて。登録してない人はチャンネル登録もよろしくお願いします。説明欄には部位別のおすすめコースがたくさん載ってます。自分の好きなのを選んで1週間頑張ってみてください。ご視聴ありがとうございました。